はい、皆さんこんにちは。ミズピーのボーリングの部屋、プロボーラーのミズピーです。いつもありがとうございます。今日はですね、新しいボールを一つドリルしましたので、投球をしてみたいと思います。はい、今日投げるボールはこちら。どこだ。はい、なおです、アキュライズ6を開けてみました。前回のね、アキュライズ5が大好きで、はい、すごく印象が良かったのでね、さらに動きが強化されたということで、非常に楽しみにしております。本日はですね、サイボールのデイリーメンテ41フィートですけども、どのような曲がりで転がってくれるか楽しみでございます。どうぞ、皆さんご覧ください。それではやってみます。どうぞ。はい、皆さん改めてこんにちは。水木のボーリングの部屋、いつもご視聴ありがとうございます。今回はですね、撮影を行ったんですけども、なんとびっくり、ピンマイクつけてたんですけども、スイッチが入ってなかったみたいで、音が全く拾えてません。ということでね、今日は私の、自分で自分の動画を見ながらコメントを入れてみたいなと思います。本日投げておりますボールは ABS さんのナノですアキュライズ6ですね。まずはストライクで始めることができました。はい、そしてね、この前作のナノですアキュライズ5というボールが、紫色のボールがあったんですけどもね、そちらのボールが非常に、走りもキレもよく愛用してましたので、6はさらに、動きが強化されたと聞いたので、これはぜひドリルしてみたいなと思って、今回投げてるわけなんですけども、投げたらですね、実際問題ちょっとオイルが薄すぎてですね、走りがあまり良くないように見えるんですけども、これはレーンのせいなんでしょうね。ちょっと初投げ、実は昨日もこのボール投げてチャレンジを投げたんですけども、手前の走りが悪くてですね、ちょっと使いこなせなかったので、今日はあえてオイルが少し残ってるレーンを選んで投球をしているんですけども、それにしてもですね、すごいキャッチ力で、アキュライズ5とは比べ物にならないぐらいレーンキャッチをしっかりしていると思います。はい、外からね、あえて回して投げると、まあ、なだらかですけども力強いフッキングをしていると思います。はい、それで2フレーム終わって、次が第3フレームになりますね。はい、ボールのスペックのね、紹介をさせていただきますと、これ何というものですかね、カバー速、ランノーターンですね、3.0 パールウィズ衝撃吸収コアシステム3ということでですね、3.0 パールはおそらくアキュライズ5も同じだったと思うんですけどね、コアの形状は前と変わってますよね。はい、よく転がりそうなコア設計をされていると思います。こうやってね、内側のレーンを少し絞って投げた方がより走りが出て効果が出てるのではないかなと思います。RG が 2.480、 デルタ RG が 0.053 ということでですね、かなり低感性で、動きが強いボールだと思います。表面加工が旋盤のアブラロンプラスダイヤモンドコンパウンドということで、旋盤の表面にダイヤモンドコンパウンドは確か1万ポリッシュだったかな、かなりしっかり磨き上げているボールになってますね。おそらく髪が強いので光らさないとボールが走んないというようなコンセプトのボールなのではないでしょうか。はい、今ね、なのですアキュライズ5を調べてみたんですけども、アキュライズ5はで、RG が 2.512、 デルタ RG が 0.051 ということでね、やはり低感性になっている分だけ手前の転がり感をしっかり出そうというコンセプトなんでしょうね。表面加工は全く同じ旋盤のアブラロンダイヤモンドコンパウンドポリッシュということですので、おそらくね、そのアキュライズ5で少し敏感に感じるところを強く仕上げたというコンセプトだと思われます。色はね、綺麗なグリーンなので、はい、鮮やかで万人受けするような色じゃないかなと思います。さあ、投球を見てみましょう。はい、ちょっとアップにいたしまして、はい、ちょっとね、あえて油を長く使いすぎるとね、キレが足らない分だけ、
手運転になってしまいましたけどね、少し本当はもう少し右へ出したい感じで投げたかったんですけども、ちょっとね口を滑らせすぎて手運転。どのボールでもね、最近レンの油が多いのでね、打ち失投は天ピンタップ、それに、運が悪いとセブンピンもついてくるというようなセブンテンがね、かなり多く見受けられますのでね、このセブンテンは仕方ないということですね。はい、現在5フレーム終わりまして87点ということです。ちょっとねスコア画面今日は入れてませんけども、はい、集計していきながら続きを見ていただきたいなと思います。はい、さっきね少し打ちミスでしたので、今度は少し右へ向けれるように投げたいと思います。はい、しっかり出ましたね。はい、ちょっと出すぎて奥の甘いところに当たったのかなという感じの、今度は薄めのバケット、ちょっと変則的なバケットですね。普段の右投げの来ないですね、こういう形の残り方をするということは、少しキャリーダウンをしている時に残りそうなピンの気配ですね。はい、なかなか珍しいスペアですけども、先ほどバケットスペア行ってますので取れると思います。はい、問題なしですね。はい、現在第6フレームまで終わっております。なのですがね、やはり国産ボールでもうね、誰もが知っている日本エボナイトさんのボールなんですけどね、やはり輸入ボールと違いまして、1日にね作れる個数が限られているということでね、はい、希少価値になるんですけども、 ABS さんね今ねフル稼働でノノデスシリーズ作ってますので、次にまたねノノデス8というボールがこの後発売されてるんですけども、そのボールもねかなり僕は国産好きなんで楽しみに今注文を待っているところなんですけども、はい、今ねこの投球見ていただきましたが分かると思って、さっきちょっと滑ったのでね早く右に向けてみたんですけども、ドライエリアに当たるとね急激に曲がってきましたので、今のがねレーンのオイルのないところを見極めたところですね。はい、キャッチはしっかりしているということで、決して滑るボールではないなということが分かったと思います。はい、これは何のスペアになりましたので、例が106点ですね。まだダボがないので180スペースですね。ちょっとぐらいねストライクを続けたいんですけど、さあどうなるでしょうか。はい、ちなみにですねもう8月を見据えて、バランスホールは欠けてないボールにしております。ルール改正がありましてね、バランスホールが一切禁止になりますので、もうこれから開けるボールはねできるだけバランスボールを開けないような方向でしようかなと思ってるんですけど、はい、今ね究極絞りができましたね。うちのオイルを頼りに先のホッピングだけで投げるというような方ができまして、ストライクが出ました。結構ね、私のボーリングスタイルは絞り出しが得意で、大きく右へ向けるのがね少し苦手なボーラーなんですけども、このね本当はねもっと打てても詳しくはないんですけど、好きなコンディションで投げてるんですけどね、まあ、ちょっと撮影の緊張感とこのボールの特性をまだはっきりしっかりできていないところがあるのかなと。はい、今も絞りましたよね。はい、ちょっと絞りすぎたら手前が捕まっちゃった感じで、実際ね自分ではこれストライクだろうと思って投げたんですけど、やはり手前のオイル量のね、ボールの摩擦係数もまだピントがいまいち合ってないと言いますかね、はい、手前で捕まってしまって少し厚めに入ってしまいました。はい、こうやってゆっくりねオイルの上投げるとスーッといって、やっぱですけども強い曲がり方はしておりますね。はい、僕ぐらいの回転数のボーラーでも安心して曲がってきてくれるので、ストローカーの方にぜひ使っていただきたいなと思います。またですね逆に、クランカーの方、高速回転の方もですね、暴れすぎず投げれるので、ピンアクションはねどちらのボーラーにもすごく柔らかく飛んでくれると思いますので、お使いいただけるかなと思っております。
さあ、いよいよ10フレになりました。はい、2つ目来ました。はい、ちょっとね、今日のコンディションがやっぱりパックンツーといって出すぎると曲がりすぎる、打ち絞ると滑りすぎるというような感じなんですかね。はい、また天ピンを残してしまいましたので、はい、これをしっかりケアしたいと思います。さあ、天ピンはブルードットです。ブルードットがね、もう硬くて本当に扱いやすいのでいいですよね。それではね、最後に、テンフレ3投目ですけども、ちょっとね、大好きな方のアキュライズ5を、信頼を一番置いているボールですね、こちらを、最後テンフレ投げたところと同じところを投げてみましょう。さあ、どうでしょうかね。はい、だいぶ行きますよね。はい、かなり走ったと思います。まあ、同じく天ピンですけども、今日は183点で終了いたしました。それではエンディングに参りたいと思います。ご視聴ありがとうございました。はい、皆さんありがとうございました。お恥ずかしいスコアで申し訳ないです。でもね、このなだらかな動きは結構僕的には好きかな。段差がきつい時とかね、出過ぎて戻り過ぎる時におとなしい目に戻ってきてくれる球が欲しかったので、戦力になるとは思います。はい、次週はですね、大好きなそのアキュライズ5とアキュライズ6の投げ比べをしてみたいなと思っておりますので、引き続きよければご視聴いただければと思います。どうぞよろしくお願いします。はい、本日は以上でございます。内容がよろしければグッドボタン、チャンネル登録ボタンはこちらにあります。チャンネル登録ボタンポチッと押してください。よろしくお願いいたします。ちょっと安藤プロに追いつかれそうなんで、皆さん僕のチャンネル登録もぜひお願いします。逃げ切りたいので、はい、お願いします。はい、ということで本日は以上でございます。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。